かなりごぼうがいい仕事します。皮を剥きます。ごぼうの皮をこそげて、切り分けて、水にさらします。引き上げて、お湯に酢を入れて、ごぼうを入れて湯がきます。はい、茹で上がりです。生姜とごぼうを合わせて甘酢と合わせます。なじませてしばらく置きます。はい、完成です。軽く汁気を切ってから盛り付けます。美味しいですよ。これはね、名作すぎ。めちゃめちゃ美味しい。